何？何かがない犬？四角お、鹿もおるんやね。あ、でもさっき車止めたところあたりで鹿の糞があったわ。全然フェザーにならん。すごいね。ダメだと思ったけどいけた。いけるのよ。フェザースティック。これがフェザースティックです。全然フェザーじゃないけどね。まあつけばいいでしょ。つけばいいよ。楽なってきたね。ね、こっからだよ。消えた。消えた。醍醐味。いい感じ。
美味しい。